どうも、シュンです。こんにちは。はい。ということでですね、今回は就活相談企画ということで、就活生の方と社会人の方に来ていただいたんですけども、本日はですね、みなみさんと、あと、豊山さんに来ていただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。どうも、みなみです。豊山誠一と申します。サントリーで今4年目の会社員をしておりまして、副業でパワポ芸人というものをやっておりまして、絶対フォローしてください。ということでですね、就活生の弘中さんに来ていただきました。弘中さんも簡単に自己紹介の方お願いします。はい。現在日本女子大学人間社会学部の社会福祉学科に所属しています弘中ゆりと申します。本日はどうぞよろしくお願いします。前回も就活相談をしていただいたんですけど、今回は実際の会社員の方もいらっしゃるので、また別の切り口があるのではないかっていうふうに思っております。ということで、一つ目の相談をお願いします。現在私が志望している業界としては、まあ、メーカーとかコンサルとか専門商社があるんですけど、特にコンサルの ES や面接の通過率が結構高くて、逆にそれ以外の通過率が低いっていうのがありまして、これはどう解決したらいいですか。メーカーって言っても広いんですけど、何系のどんな感じのメーカーですか。そうですね、この作り系の中でも特に鉄鋼であったりとか、あと繊維ですとか、そういう系で、インターンの ES です。本専攻の ES です。あ、今はインターンの ES。 それってなぜこのインターンに応募したいかっていうのを書きますか。そうですね、もしくは就活の軸は何ですかであったり、あとはあなたのプチ事務を教えてくださいとか、はいはい、本専攻とかでも聞かれそうなことを、まあ、ES で書くみたいな感じです。シンプルになぜこのインターンに応募したいかっていう理由が弱いんじゃないですか。じゃあメーカーの富山根さんどうかちなみに各業界それぞれ何分の何と何分の何を比べて言われて言ってます。まず一番高いコンサルで言うと、体感ほぼ8割ぐらいは ES 通ります。ものづくり系だと自動車とかそういうのも入れて大体3割とかくらいですかね。若干憶測入りますけど、例えばテレビ局とかすごい特殊な会社だったら、ここの会社のインターンはこういうこと書かないと入れないとかあるんですけど、ぶっちゃけそんな変わんないと思うんですよね。まあね、求めてることって、まあ、だからなんか気のせいなんじゃないかな。俺もそう思った気のせいだと思う。もしなんか20社受けてて20分の16と20分の6ですって言ったら、まあ、かなりちょっとなんか信憑性ありそうだなと思うんですけど、はいはいはい、5分の4と5分の2だったら、まあ、多分気のせいじゃないかなって単純に思ったんで。俺もそう思った。数が多い。13とか。おお、じゃあコンサル以外も13、4だし。そうです、そうです。おー、いや、シンプルにこうなんでこのインターンに応募したいかっていう理由が弱いだけじゃないですか。理由書かないところに対しては爆発ですか。理由を書かないんだとしたら、それはもう単純に枠がないんじゃない。枠が少ない、超少ない。気のせいです、結論から言うと。これは気のせいです。だから、思い込みだと思う。わかりました。ちなみに富山さん的にメーカーに求められる人物像とか、こうやったら取りやすいとかってあったら教えてください。変わんないと思うんだよね。ESに書かなきゃいけないこととか、どういう人が活躍できるか、基本的には変わんないと思って。本質は変わんない。なんで僕メーカーとかコンサルはちょっと特殊かもしれないですけど、例えばそれじゃあメーカーとなんかインフラとで違うのかって言ったら、基本的には変わんないと思うんですよ。富山さんが今いらっしゃるのは 2C 向けのコンシューマー向けで、広くいろんな人に日本国民全員が知ってるようなブランドの会社じゃないですか。で、この結果何が起こるかっていうと、めっちゃ志望者が殺到するんですよ。母数がまずそもそもめちゃくちゃ多い。だから読むのだけでめちゃくちゃ大変なんですね。で、ことが起きるので、要は本気度を見てるんですよ。みんな、なんとなく知ってるからエントリーしとこうみたいな人すんげえ多いんで、なんとなくの人を排除する仕組みになってる。で、2C 向けで日本全国民が知ってるブランドって何が起こるかっていうと、10年後とかその人自身が顧客になるわけなので、なんなら今も顧客だしね。だから、嫌われるとやばいわけです。面接まで行って、落とされたって経験って、このブランド嫌いだったりしますよね。だから、面接で落とすってこれあまりしたくないんですよ。だから、ES でバッチリ落とすんですよ。っていうので、2C 向けは ES の通過率は低い。これは飲料系も食品系も化粧品系も全部そう。だから合わないってことが2C 向けの特徴。じゃあ必然なのかもしれないですね。ただ結構 2B 向けの話もしてたので、 2B 向けはまたそれは違うので、結構合ってバッサリ切るっていうケースなので、 2B 向けが通らないってなると、なんでだろうってなった。これが 2C 向けの話だったら今の理論でいけるんだけど、 2B だからちょっと分かんないなと思って。うちの会社は結構こういう人柄の人が多いなっていうのが感覚としてあって、だからそういう人柄の人か、あるいはそういう雰囲気を出せば、ある程度もしかしたら何か率上がるのかなとか思う、そういうなんか会社固有の特徴はありそうだなっていう話。まだ社員と合ってるか合ってないかは伝わってくるってことですかね。あ、ちゃんと社員と合ってるなっていう学生と、全然これ社員と合ってないなっていう学生が一発で分かるっていう、ちょっと考えて就活をした方がいいなとは思ってます。ちなみに今 ES はその企業に合わせてしっかり調べてやってるのか、もしくはある程度汎用性のある ES を書いてるのかで結構違うなとは思うんですけど、それはどうですかね。
例えばこのインターンを志望した理由は何ですかって聞かれた場合は、ホームページの社長メッセージみたいなのを読んで、こういう子を募集してるみたいになった時にちょっと言葉を引用してきて、その企業に合ってるように作ります。データってかないもんね、あんまり開示してる情報。マイナビとかにも通った ES とか見れるので、そこからも参考にして書いたりもします。自分の体験談、それじゃない、それじゃない、コピペの志望動機ってここを揺さぶりますかって話で、体験談入れててもダメですよ。いや、まあ、そもそもコピーが最初に来てる時点で、あ、コピーだって、そこでもう思考停止でシャットダウンですよ。人間なんか読むのじゃなくて、ちゃんと社員と会って、社員が言った言葉とかの方が重みがあるわけです。僕はだから、理念とかはどうでもいいと思ってます。さっきの平中さんの話で、マイナビとかワンキャリアとかで ES 公開されてるじゃないですか。それを見るのは別にいいけど、それをちゃんと抽象化して、で自分の具体にもう一回落とし込むっていうことが重要っていうことなのか、もしくはそもそもあんまり見ない方がいいのか。今って口コミサイトとか ES の公開とかはいっぱいあるんですよね。はいはいはい、さっき平中さんが ES 見て参考にしてるっていうのを聞いて、そんなの見れんだと思って。逆にもしかしたら多分志望動機があまり強くないからこそいいのが書けないのかなと思ってて、だから実際に受かった人だったら、まあ、私よりパッションあるだろうなと思って、そこからちょっと書き方みたいなのを得て書いてたりします。めっちゃ気持ちわかる。俺もそうだった。参考にはなるんじゃないですか。でもやっぱその僕は結構その自分が就活した時はありのままの自分を話して、それでダメだったらしょうがないし、嘘つくぐらいだったらもうそれは別に落ちてしょうがないと思ってたんですよ、スタンスとして、はい、本質的です。サントリー酒の会社なんですよ。僕酒飲めないんですよ、で面接でも、あ、僕酒飲めないって大丈夫ですかねって話とかガンガンしてたんですよね、うん、他のどういう会社を受けてるんですかとかもう全部積み重ねて言って、うん、なんだろう、僕サントリーその時第一志望じゃなかったんで、第一志望じゃないですって言ってたんですよ。すごい。それ泣いてくれて最初サントリー行ったんですね。すごい。そんなに僕はもう包み隠さず全部を出して、それで最終こいつは仕事したいと思ってくれる会社がいいと思うなら就活してたんで、っていう意味では人のをそのエッセンスっていうのを真似するよりは自分だったら絞り出したものの方がいいかもなという気がします。あ、じゃあ企業側も完全に人を選んだってことですね。それはあると思う。確かに入社後とか幸せになりますね、それ。そう、嘘ついてないから。そう、僕ギャップが全然なかった。素晴らしい。じゃあ満を持して谷さんお願いします。まあ、そもそもの大前提なんですけど、就職活動って結構結婚に似てるじゃないですか。で、結婚したくもない人って結婚したいですか。したくないです。志望動機がそもそも思い浮かばない会社って入社したい会社ですか。したくないです。で、結婚したくもない人と結婚すると人生どうなります。楽しくない。不幸になりますね。楽しくない志向なし、だから志望動機が思い浮かばないのはいいんですよ。だったら受けない方がいい、そもそも。なんか変に誰かに煽られて、どこどこは ES 出した方がいい、どこどこは受かった方がいいとか、どこどこに入ると就職偏差値ランキングが高いからとか、なんか他人にどこか左右されちゃってて、受けたくない会社を受けるって、それも自分が不幸になることなんですね。要は他人に左右されんな、煽られんなってこと。煽られてるんですよ、誰かに。もともと興味はなかったけど、でもインターンを通して興味を持てたっていうパターンもあって、だから志望動機が上がったみたいなのもあるんですけど、でもその、まあ、インターンに参加することで、まあ、もしかしたらその会社の志望動機上がるかもしれないって。インターンは広く出すわけじゃないですか。インターンは広く出して本選考は絞るっていうふうにしたんです。インターンは志望動機の部分があまり重視されないんじゃないかな。だってみんな分かんないから。そうですね、基本的にインターンでやりたいこと何みたいな ES が結構多いんで、ありのまま書けばいいんじゃないですか。だから御社に入りたいじゃなくて、私はこういうこと学びたいっていうのをありのまま、それこそ豊前さん理論ですけど、ありのまま、私はこういうこと学びたいですって言って、御社は御社で良くないですかっていう感じ。だから要は嘘つくのは本当に良くない、自分の心の本心に。でももはや通過率とかも関係なく、どうでもいい、もうやりたいこととか実現したいみたいなこととかも書いて、でも落ちたらもうご縁がなかったってことで、むしろこっちからお前見れないなって思ったりとか、まあ、別にそもそも入社しなくてよかったな、入社してから不幸になったなっていうポジティブに考えた方がいい。そうですね。じゃあ1個目の問題はそんなに気にしなくていいじゃん、結論ですね。そうね。一番良くないのが絞って手札がなくなるパターンだと思うんですよね。まず人に会うっていう部分でわーって広げて本選考を絞る。ある程度は手札は多く持っておくべきだと思います。本選考でも最初のやつって気になるのは、こういう人が蹴るか蹴らないかをすごい気にしてるわけですよ。要は蹴らないなって思わせることが大事で、このチャンネルはキャリアの選択肢を増やし踏み出す一歩を応援するというコンセプトで運営しています。就活生が抱えている情報、機会、行動格差を動画を通じて解決していきます。今後も面白くてためになる動画を出していくので、よかったらチャンネル登録お願いします。また動画に出てくれる就活生や一緒に働く仲間も大募集しています。気軽にご応募ください。ありがとうございました。